人丸吉弘外野手がジャイアンツ球場で移籍後初となる4日連続の自主トレを行った。マシン打撃では宇佐美と言葉を交わしながらスローボールを30分以上打ち込んだ。約2時間のメニューをこなし、これくらいの強度じゃ連日やっても疲れは来ない。速い球は目慣らし程度に見ていきたい。キャンプインへ向け練習の強度を上げていく。